りでは、イギリスより世界の料理、お菓子、食周りの情報などをお届けしていますので、ぜひチャンネル登録お願いします。はい、皆さん、お疲れ様です。今日はね、ディープなイギリスのとある場所を紹介いたします。イギリスにはね、古くからインドの移民の方が非常に多い。そしてカレー自体もね、ほぼイギリス料理と言っていいほどカレーがいろんなところにありますよね。で、私の住む地域にもインドの方とか移民の方はたくさんいらっしゃいます。そしてね、ここは知る人ぞ知る、私たちの住む地元のインドのなんて言ったらいいんだろう、区民センター的なね、コミュニティセンターのような場所なんですね。で、ここで地元のインドの方たちが交流する場所になっていて、そこで毎日お昼ご飯が食べられるんです。そして私たちのような一般市民も受け入れてくれるんですね。ただし、このコミュニティセンター内ではなく別の部屋に案内されるんですが、本当にレストランでは食べられないインドのお母さんが作ったご飯が食べられるんですね。で、私たちもたまに行くんですけど、で、今日はね、かなり久々に来てみました。なので旦那さんが学校のがお休みだったので、ここ平日しかやってないので、行くチャンスは本当に平日休みの時しかないんで行ってきました。はい、ここに来るのはね、COVID のパンデミック以来でして、その以前はカードとか使えなかったんですけど、今ではクレジットカードでの支払いもできるようになっていて、このようにガラス張りになっていて、中の人たちもマスクをまだしていました。というのも、このコミュニティセンター、お年寄りがよく来るんですよね。多分そのせいだと思うんですけど、今でもしっかりとソーシャルディスタンスがされていました。入り口でまずベジタリアンを頼む方は3ポンド50、お肉を頼みたい人は4ポンド払います。そしてトレーに乗っけてもらって別室に歩いていきます。こちらがね、一応インドの人と以外の場所なんですね。ここで食べてくださいって言われるんです。うん、美味しい。久しぶり。めっちゃ本格的だよね。What is my wonder? I think it's probably pudding. Pudding. I'm gonna taste it. And yogurt. And potato. And peas curry. And chapati. Rice. Beans curry. And this is chicken curry. Chicken. Chili chicken. Very nice. I tried it. Very good. Spicy.うまっ、めっちゃ美味しいこれ。完食。完食。すごいね、完食。はい、ということで家に戻ってきました。この日は雨が降っていたので、特に出かけることもなく、家で前から作ってみたかったアップルサイダーのアップルパイを作ってみることにしました。このアップルパイ、ものすごく時間がかかるので、皆さんももし雨の日に一日中家にいることがあったら、ぜひやってみてほしいなと思います。まずですね、大量のアップルサイダーをキャラメル化させます。ひたすら煮込むだけです。あと常にかき混ぜないといけないということもなく、弱火でグラグラと量が減るまで煮込むだけですので、まあ簡単は簡単なんですけれども、時間がかかります。そしてこのパイペーストリーは、今までも動画で何度も紹介しているパイペーストリーですので、カードを出しておきますし、あと下の概要欄にリンクも貼っておきますので、そちらで作り方を参照ください。
はい、パイ生地のその分量とか作り方は一緒 で一度冷やした後にこの作業をすることでより一層パイの層が増えます。フレーキーなパイになるので、そういうパイがお好みの方はこの作業をやってください。三つ折りして、それを右90度回すんですね。でそしてまた伸ばす、そしてまた三つ折りにして右90度に回して、また三つ折りに伸ばしてから三つ折りにするということを繰り返していきます。はい、今回リンゴの方はブラムリーアップルというリンゴを使います。クッキングアップルなので生で食べるとあんまり美味しくないんですが、料理をするととろりと滑らかなクリーミーな食感に煮えてくれるとっても美味しいリンゴです。日本だったらやっぱり紅玉がいいんでしょうかね。好きなリンゴで好みのアップルパイを作ってみてください。こちらおなじみリンゴ皮むき器です。年に何回もアップルパイを焼く我が家では必需品です。そしてお値段も全然高くないので、もしアップルパイが好きな人はこれ本当に一家に一台あるといいと思います。はい、リンゴの方はもう薄切りされて芯が取られた状態ですので、半分に切っただけでじゃんじゃんとボウルの中に入れていきます。Because
Apple is expensive anyway because it's brown wheat. And I use two bottles yes. of... Oh, cider. Mm. Take them out. Whoa. Whoa. Delicious. Mm. It's a little soggy bottle today. You can taste the cider. Very powerfully. もうちょっと焼けばよかったかな。うん。でも美味しい。うん。It's got a bit of an edge from the cider. Lovely. はい、ということで今日はインドのコミュニティセンターにカレーを食べに行く動画と、その後にちょっと一味違ったアップルサイダーを使ったアップルパイの作り方を紹介しました。それでは皆さん、今日も最後まで動画をご覧いただきましてありがとうございました。よろしければグッドボタン、チャンネル登録の方よろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。バイバイ。パパラパパ